今回も配線の続きです。スイッチを移設するので純正スイッチから配線を変更します。配線をフレームの中に通すので出口の穴を開けます。針金を通して配線を引っ張ります。このようにしてフロント周りの配線を引き込みます。ヘッドライト、スピードメーター、メーターインジケーター、ホーン、ウインカー、ハイビーム、フロントブレーキスイッチの配線を接続しました。なぜだか分かりませんが、スピードメーターの配線つなぐと遅すぎたウインカーの点滅がちょうどいい速さになりました。いよいよタンクを乗せます。マフラーを仮でつけてみました。それではエンジン始動チャレンジです。
ちゃくちゃ調子悪いです。次回はもう一度キャブのオーバーホールします。